24、23、もう上に上がるな。これは怪しいな。わたるとたけるちゃんです。たけるちゃん、なんかニーニーがさ、フォートナイトでさ、1000円ぐらいのやつでさ、1100円欲しいのがあるんやって。だからかくれんぼで5分間見つからなかったらお小遣いもらえるというやつをやりました。チャンスは1回です。はい、では一人ずつ隠れたいと思います。俺行きます。しょじゃあロボポポ最初に隠れる。最初隠れていい？いや、いいね、いいね、別に。じゃあ5分間測って、その間にロボポポを見つけることができなかったらロボポポにお小遣い1000円もらえますね。う、うん、はい、見つからへんかったらお母さんにお小遣いを1000円ちょうだいの。じゃあとりあえず行くね。はい、それではロボポポ行きます。よーい、スタート。さあ、おじさんが今どこに隠れているのか耳を澄まして考えたいと思います。カリンの足音しか聞こえない。カリンちゃんが呼んでます。もういいかい？あ、そうな、今から5分な。どこやろ。もういいんやでっていうことはあれちゃん、あの、下ちゃんか。下な気がプンプンする。ニーニーはどこ行ってるの？ヒントくれるって、タケルが？マジで？え、なんて？ヒント下。下、やっぱ下な。どこ？ここ怪しい。ここめっちゃ怪しい。俺でした。ちょっと見せかけてこっちにおるとかじゃないの？違う、お父さんがな、うん、お父さんに見せかけてって言って。あと3分半しかないけど。え、おらへんねんけど、1回に。お、タケちゃん、ほんまに1回？ほんまに1回？2回なんじゃん。え、分からへんのかい。あと2分50秒や。やばいやばいやばい。いや、ここと見せ、ちょっと開いとったわ。ここと見せかけてこっちちゃう。うわぁぁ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 お前だ。最悪、死ぬ。お前だ。最低やな。信じられへん、もう腹立つわ。はい、ロボパパをね、見事5分以内に見つけることができました。ちなみにですね、このかくれんぼ、実はね、視聴者さんからのリクエストでした。ロボママがトイレの中で5分測るので、5分経ったら探しに行きます。じゃあトイレ行ってきます。あれ、お風呂の蓋を開けてる音がするけど、これは多分罠ですね。家族のおじさんが罠を張ろうとしていますね。ツイッターのフォロワーさん限定でフォートナイトのカスタムマッチをちょっとやろうかなと思っているので、一緒にねフォートナイトしたいっていう方いらっしゃいましたら、ぜひぜひロボットチャンネルのツイッターをフォローお願いします。概要欄の方にね書いてます。はい、そうこう喋ってるうちにあと5秒となりました。はい、なりました。どこかな、どこかな、どっちどっち、こっち？ちゃうん、ちゃうな。どこどこ？ちょっと教えて、かりんちゃん。ちょっと全然変わってない。たけるちゃん、さっきから。え？ニーニーは？なんでまたお父さんは？どっかに隠れては言うつもりちゃうな、おさん。上かな？でもこんな暗いとこにおるかなよ。一人暗いとこにこうじっとしとける？
ちゃうんかな。もうガタガタしたから私と。一人でよおらへんの、押し入れの中にさ。下他に隠れるとこなんかあったっけ。マジでおらへんねん。じゃあほんま人かに、このなんか、いや、このなんか隙間とかに。上マジで。あと30秒。25、24、23。もう上に上がるだけでそれなってまう。20、19、18、17、16、15。疲れた。13、12。あ、おった、おった、おった。あー、え、ちょっと待って。え、なに、え、見つけたで。え、なんて、え、見つけた。え、止めてはる。いや、そう。いやいやいや、渡る BK って言わなあかんのに。いや、見つけたよ。見つけてね。はい、渡るセーフー。いや、嘘やろ。え、5分以内に見つかったよな。え、なんて5分以内に見つかったよな。え、おかしい。この親子おかしいわ。はい、続きまして、じゃあたけるちゃん、今のところ2位にだけが成功しております。お母さんがね、トイレでまた5分。え、お父さんは失敗です。はい、じゃあ行ってきます。5分以内に隠れてよ。5分測ります。スタート。またおじさん隠れようと思ってドタバタし始めた。残り1分となりました。もうなんか静かですね、外。渡るも隠れとるの気がして仕方ないけど。はい、なりました。さあ、どこでしょうか。いませんね、やっぱり。全員隠れたような感じですね。あれ、おるよ。てっきり隠れた思ったのに。どこやろうな。たけるちゃん、そんなな、一人でな。たけるちゃんはな、一人で暗いとことかね。さすがにたけるは無理やろ。絶対怖い。だから一回やったら自分で隠れれる気がする。そんな隠れれるとこある？ないよな。ないよな。いや、怪しいな。おじさんか、たけるか。
無理やけど、おじさんと一緒やったら上に隠れることができるよ。前にこれ扉開けたら思ったのに。ちなみにね、現時点であと1分近くね、残ってますね。はい、というわけで、魔法館逃げ切った人。はい。いやいや、おっさんちゃん。おっさん、合計 5分。合計とかじゃん、合計とかじゃん。3回かかる。はい、なんと今回は、わたるくんだけ逃げ切った。にゃーくれーのーのくん。だけじゃん、でも見つかったで。見つかってない？見つかった？じゃあどうしようかな。お母さんじゃんけんで勝ってあげよう。いいや、じゃんけんしようぜ。絶対負ける。絶対負けるって言うたらほんまに負けるねんで。勝つと思って勝つ。そうで勝つって絶対勝つんやって思ったら勝てるかもしれない。これで出さんかったらもう負けやで。出さなきゃ負けよ。最初はグー。じゃんけん、はい。あいこでしょ。やんなかった。はい、というわけでマイクラ。あ、え、嘘。そうか、こんなすぐゲームに移るんやったら。ダメ。お母さんのこと好きな人。ゲームとお母さんどっちが好きですか？宇宙人にして。お母さん、人の話聞かんとゲーム人より見えるけど、しゃあないな。じゃあ今回はね、2人に V パックス1100円やっけ。 V パックスお魚のスキンをプレゼントします。まあ今日はね、これでちょっと運動ができました。どっちかというとお母さんの運動ができました。はい、この動画少しでもよかったらグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくね。 Twitter、Instagram、TikTok もフォローしてください。バイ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 。